やってきました、福島県。行くぞ、桧原湖。そうか、私と違ってボックスじゃないですもんね。もし必要だったら買うか、もう私の一緒に使いましょうか。動物車入ってるサバコは、いや、使いづらいですから約1年ぶりの桧原湖です。結氷前に来るのはもう2年ぶりですね。さあ、今日もワカサギ釣りやっていきたいと思います。出港。恐怖の小屋です。ストーブ付き。さあ、頑張ってやっていきましょう。仕掛けはワンタッチのもう重りも下張りもついてるやつを使っていきます。よし、じゃあ第一号いってらっしゃい。よし、釣れました。はい。さあ、2号乗ってこい。あ、来た。あ、違う。いや、来たよな。重い重い。おい、来たー。一匹目。ほい。はい。ほい、一匹目。そしてめっちゃ絡んでる。どうなってる？あ、こっちのと。ああ、そういうことか。絡んじゃったんだ。だから見てたもんね。とりあえずリカバー。で、こっちはいろいろ直すのかな。
今ピタッと止まったんですよ、動きが。揺れてるはずなのにピタッと止まるということは魚が来たということですね。あ、バレた。あ、いるいるいる。ほい、いいね。でも今年片身ですね。来てない気がする。来てるっぽいけど。いや、来てないか。あ、来てた。3匹目。チャンスタイム。ある。できてます。止まったかな。さっき本当に入れ食いタイムですよね。よし、オッケー。お、出た。ああ、この重み。よいしょ。おお、また立てん。やったー。バンバン釣れますね。よいしょ。重みでわかる。さあ、おい、立てんがけ、また。今日マジすごいっすね。これは。あ、やべやべやべ。こんなに釣れるんですね。おお、来た。よし、でかい。それを考えると、バンド湖行った時って、端っこどころかもうど真ん中だったじゃないですか。そりゃ釣れないですよ。あえて釣りに行ったのに釣らない。資源保護のため釣りませんでした。これはかかってるかな。よし、来た。よし、5番。ポツリポツリとはしますね。いやでも今年釣れるって言ってたの間違いはなかった。加点はしたことないですね。来始めましたよ。
きた。いやー、今日マジで釣れますね。なんかこの揺れ具合電車みたいですね。来てんのかこれ。あんまり重さをか、おお重さ感じなかったけど2匹。あと1時間です。頑張っていきましょう。あれいない。また逃げたか。よし、今度こそ来たね。オッケー。はい、というわけで時間になりました。じゃあ何匹釣ったか数えていきたいと思います。というわけで170匹釣りました。過去最高記録です。